はい、どうも、マクタナタです。今回は引きこもりは楽器をやろうということで話していきたいと思います。ありがとうございます。春になりまして、新しい生活もね、始まる人もいるかと思います。新しい場所、新しい出会い、新しい恋がね、もしかしたらある人もいるかもしれません。しかしですね、そこにですね、うまくなじめればいいんですけど、器用じゃない人もね、出てくると思います。そうなった時にですね、家から出られなくなったとかですね、人と話せなくなったという人も出てくると思います。僕もですね、大学試験に失敗して、高校卒業して大学試験ダメだったんですよ。で、1年浪人したんですけど、それが宅浪でですね、宅浪っていうのは自宅浪人ですね。予備校塾にも通わずに、一人で家でですね、勉強することなんですけど、まあいろんなね、理由があって宅浪を選んだんですけど、自分でね、選んでるんですけど、宅浪ってですね、自分でスケジュールを決めて勉強するんですよ。この時間は国語だとか、この時間は数学で、土日はちょっと休もうかなみたいな感じで決めて、だれないようにやるんですけど、まあそこまではうまくやってたんですよ、結構ね、紙に書いたりとかして。でもね、しばらくすると、何ヶ月かするとですね、人の気持ち変わってきて、外にね、外出するだけで買い物とかするじゃないですか。その出るだけで、こんな平日の昼にうろうろしてるなんてとか、あ、髪もボサボサで、あの人大丈夫かしらとか思われてるような錯覚を起こすんですよね。実際はそんなことはないんですけど、まあ僕は青森で人も少なくて、全然こう歩いてもほとんどすれ違うんで、たまにますれ違いますよ。そしたらそのね、あの買い物してる奥様とかだったに、あ、なんかあの人大丈夫かしらとか、怖い怖いみたいに思われてんじゃないかっていうね、錯覚ですね、本当に起こすんですよ。で、外に出るだけでもなんか緊張するなとか思ったりするんですよね。そうなるとですね、もうどんどんマイナスの暗黒目に落ちてるけど、ダースサイドっていうんですかね、もう、あ、俺もうなんでこんなことしてんだろうとか、大丈夫かなとか、あ、まあダメなんじゃないかなとか思ったりするんですと、そうするとどんどん外に出られなくなったりして、もう体も壊しちゃって、僕も咳がすごい、ずっとその時ですね、外に出なくなっちゃって、咳がコッコって出て、なんかこの辺も痛くなってきて、で調べるとなんかいろんな病気が出てくる、咳共通みたいな感じで、でどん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 落ち込んでいくわけですよ。で、僕はですね、その時に本を読むことで、うまく脱出できたんですけど、もしね、そんな状況いる人がいてですね、なかなかね、世の中に出られない人がいるなら、僕はですね、ここ楽器をね、おすすめしたいと思います。僕の場合はアコギですけどね、楽器をおすすめします。楽器ってね、練習すればするほど上手くなるし、一人でも楽しめるし、今ならね、 YouTube で教えてくれる人もね、たくさんいるし、本当に困らないと思います。さらにいいことにですね、今は YouTube や Twitter があるのですね、楽器が上手いっていうだけでですね、仲間がどんどん増えてくるんですよ。だから不登校とかね、学校に行けない、友達がいない、でも行かなきゃと思っている人がですね、下手に頑張ろうとすればですね、また逆効果になってしまうことがあるので、もう楽器をね、弾きまくればいいと思います。 XJAPAN のですね、僕この間くれないのイントロ弾いたんですけど、 XJAPAN のギターのヒデもう亡くなっちゃったんですけど、昔はね、今はすっ赤、今というかその当時は赤ピンクパツですね、ピンクの髪でめっちゃかっこいいギター弾いてましたけど、当時なんか昔はですね、太っていていじめられたみたいなことがウィキペディアに書かれていたような気がします。それで多分ね、友達と遊ばずにギター弾きまくってたんじゃないですかね。もうめっちゃ上手いですから。だからですね、もう家から出られなくなってしまった、そこの君ね、そこの人、アマゾンでね、アコギ入門セット買ってですね、まあ1万ぐらいで買えるんじゃないですかね。1万ねっていう人がね、なかなか難しい。もう親に泣きついてですね、1万貸してくれてもいいと思うんですけど、まあ、楽器をね、練習するいいと思います。楽器を練習する、そしたらね、ツイッター友達増えるということですよ。楽器弾いたらもっと引きこもるんじゃねえかっていう、なんか前向きな引きこもりってことでね、まあ友達増えて、それでね、もう会いませんかとか話になるじゃない。あんまり変な人に会うともあれですけど、まあ同じ楽器弾いてる人だし、向こうもね、多分あんまり初めて人に会うとか同じような体験してる人だと思うので、まあそんな人と会ったりしてね、で同じ趣味の人って会話続くじゃないですか。で楽しいじゃないですか。で勉強になるし、いいことだらけなんですよ。で、もっと上手くなればですね、これ弾いてくださいとかですね、音源作ってください。僕は今この状態かな、ここの部分だと思います。僕はこれ弾いてくださいっていうのは、僕は今弾いたりしてるんで、で音源作って、これは次の僕の段階ですね。音源作る、僕はちょっと今機会がないので、そういう
録音する機械がねカメラしかないんで、であのバンド入ってくださいとかですね、でそれが派生してですね仕事になったりするかもしれないですね。もしかしたら好きなアイドルの曲を作ったり弾けたりと、そしたらアイドルと会えたりとか、あーいいなって。誰、深田恭子かな俺はちょっと古い、最近テレビよく出てる。またまあまあまあいろんなねアイドルがいますから、みんな会いたい人いると思います。でどんどんね夢が広がりますよね。そうしたら自分を見下してた人を見返したりするチャンスがね出てくると思います。俺はもう俺をね見下してたやつが聞いてる、お前が聞いてる音楽は俺が作った曲だぞとか思ったら最高じゃないですかね。あんまり傲慢になっちゃいけないですけどね、それを人に言ったらちょっと良くないんですよ、性格悪いやつになっちゃう。心の中で思うことがいいと思うんで。でまあ人間ね合う合わないあると思います。もう学校合わない人も学校合わないし、友達こいつとはもうダメだっていうの友達になれないし、いじめられたって言うのもいじめられたらもう友達になれないし、もうしょうがないと思います。いろんな人がいるからね。で悩むぐらいならね、めっちゃ楽器練習してですね上手くなって見返してやれという気持ちですね、僕も毎日やってます。もういつになったら見返せるんだって話ですけど、今僕も頑張ってますけどね。では一緒にね頑張っていきたいと思います。でもしわからないことがあればですね、まあアコギに限ってまあ人生相談もできるかもしれないですけど、恋愛相談は厳しいな。恋愛だけはちょっと他の人に、あの恋愛スペシャリストに行ってもらって、ちょっと僕はアコギとかまあその他のことねだったらあのコメントをくれれば返せると思いますので、最近ね返信できてないんですけど、あのちゃんと通知が来て全部見れてるので、だけどその通知来た時にですね、これなんて返したらいいのかなってこう褒められたりとか、ありがとうございます、でも全部ありがとうございますそっけないしなとか思いながら、こうハートマークつけるのあるじゃないですか、あれもなんかつけてもまあ見たっていう証にはなるけど、なんかこれもつまんないなとか思ったりすると、どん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 あの後になってどのコメント返しないんだけど分かんなくなっちゃって返せないんですけど、一応ね全部見てます。であのリクエストもね、あのこれは弾けねえよなとか思いながら、弾けないですって送るのもなんか前は送ってたんですけど、弾けないですって送るのもなんかちょっとあーと思うようになっちゃったんで、まあ、密かに練習したりはしますけど、まあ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 言い訳がたいですけど、まあまあ全部読んでますから、ぜひあのなんか困ったこととかね悩みがあったら、もう匿名ですからね、まああだ名には名前つきますけど、どんどんねコメントしてくれたらいいと思います。一緒に頑張っていきましょうということで、次回の動画もお楽しみに。